下で待てという、はいはい、ことなんですけれども、と下で待て NG、まあ、分かりやすく言うと、はい、グローブを下に置いて待つっていうこの形、はい、いやよく見たことありますね。まあ、プラス両手ついたらこれも最悪、僕からしたら最悪な状態なんですけど、はいはいはい、その心はというか、バウンドの種類っていうのは、はい、ここだけじゃないんですよね、はい、まあ、確かにここにすごく速いグラウンダーのボールが来た時にはこうやって待っとけば入るのは確かなんですけど、じゃあ少年野球でくくると軟式ボールになるわけじゃないですか。でここに来るボールの確率っていうのは、はい、そんな多くないんじゃないかなっていうのは、まあ大体こういうバウンドが多くて、はい、腰上ぐらいが多いんで、うんうん、ここに待って、走れるかっていう、ああ確かに遅そうですよね、はい、下に張るとで大体足が動かないとかボールバウンド合わないとかっていう悩みの子は、はい、ノッカー打ってもらうときにお願いしますって言ってこうやってやっぱやるんですよね、下で待ちすぎちゃってるぐらいな、はい、でもう打球打たれた時には一歩目動いてないんで、ああ刺される刺されるとんっていうぶつかるっていうのが多いですね、でもよく聞くんですよね、その現場では、はい、だから打球を見て、はい、じゃあ腰ら辺のバウンドなのかなと思ったらこういうふうに走っていけばいいし、もう明らかにこうやってバウンドがしてるんだったらやっぱ走っていった方が早いんで、はいはい、別にセットせずに走ってて最後にこう出せばいい、下に来たんだったら、まあ、ちょっと下ら辺に置いといて最後に一緒に出せばいいんじゃないのっていうのは言ってますね。